SYK と書いてサイと言います。どうもサイチャンネルのサイです。このチャンネルでは映画の最新情報、復習、考察、こねた感想を中心に扱っています。今回は X-Men シリーズ全13作に登場する全ミュータント98体を解説していきます。この動画は以下13作のネタバレを含みますので、本編未鑑賞の方はご注意ください。他にもマーベル関連動画を出していますので、そちらもぜひ見てみてください。それでは早速いきましょう。20世紀フォックスが手掛ける X-Men シリーズの映画は全部で13作あり、その時系列が複雑なことが特徴的です。自作の資料は YouTube のコミュニティ欄や Twitter に貼っていますので、詳しくはそちらからダウンロードしてください。本シリーズを見たことがない方のためにミュータントについて簡単に説明します。ミュータントは X 遺伝子と呼ばれる特殊な遺伝子が原因で、思春期などに超人的な能力が発現する人種です。その能力は様々で、見た目は人間の容姿をしているものもいれば外見的に変化するものもいます。さて今回は劇中に登場する全ミュータント98体を公開順に沿ってテンポよく解説していきます。劇中で能力が不明なミュータントは省きますのでご了承ください。まず1人目はマリー・ダンキャスト、別名ローグ。能力は生命吸収。持続的な皮膚接触により他の生物の生命エネルギーを吸収することができます。自分が意図していなくても数秒以上接触が続いた場合、対象者は無気力に陥り昏睡状態に陥ります。また対象がミュータントの場合は接触時間に比例してそのパワーをコピーすることもできます。次はローガン、別名ウルバリン。能力ヒーリングファクター、長寿、伸縮自在な鍵爪。自分自身が受けた肉体的精神的なあらゆる傷を瞬時に癒し再生できますが、痛みは感じてしまい十分なダメージを受けると意識を失います。しかしこのヒーリングファクターにより肉体的な全盛期を超えて老いることはなく、200歳近くなってもほとんど変化しません。また特徴的なのは両手の主幹からそれぞれ3本の約46センチの鍵爪を出すことができます。もともとこの鍵爪は高密度の骨でできていましたが、とある実験で破壊不能な金属アダマンチウムを体中に流され融合したことで、鍵爪はアダマンチウム製となり、どんな物質でも切り裂くことが可能になりました。しかし頭に銃弾を受けると気絶することはあります。次はビクター・クリード、別名セイバートゥース。能力ヒーリングファクター、伸縮自在な爪と剣士。両手の主幹から10本の約7センチの巻き取り式の爪を伸ばすことができます。この爪は通常の人間の骨格よりも鋭く頑丈です。次はオロロ・マンロー、別名ストーム。能力天候操作。稲妻、雷雨、ハリケーン、ブリザード、竜巻、霧、台風などの気象現象を操ることができ、電気を吸い込みあらゆる強さの稲妻を放出することもできます。次はスコット・サマーズ、別名サイクロプス。能力エネルギーブラスト。目から強力なエネルギーブラストを放出できますが、これは制御不能で目を開けると常に発射され続けるという難点があります。そのため彼は特殊なサングラスを常につけていなければいけません。次はチャールズ・エグゼビア、別名プロフェッサー X。 能力テレパシー、マインドコントロール。人の脳をスキャンして記憶を含む必要な情報を探し出すことができます。またセレブロという特殊な装置を使うことで全世界の人間と通信できたり、その中からミュータントを探し出すことも可能。また他人の心を操作し自分の思い通りに制御でき操ることができます。次はジーン・グレイ、別名フェニックス。能力テレキネシス、テレパシー。自分の意思で物体を動かすことができたり飛行することができます。またテレキネティックシールドを生成して対象ブロック、封じ込め、妨害したりすることも可能。彼女にはもう一つのフェニックスという人格があり、チャールズ・エグゼビアがそれをサイキックバリアで封じ込めていますが、そのバリアを破り全力を出せば分子レベルの物質の操作、周囲にあるほぼ全てのものを自由に原子化することができます。他にも能力を上げればキリがないほど強強ミュータントで、最も強力なミュータントとして後で紹介するアポカリプスと同類のクラス5に分類されます。次はジョン・アラダイス、別名パイロ。能力火。火を作り出すことはできないため常にライターを持っています。その代わり火を操ったり、タバコの灰を爆発させたり、炎の流れで人を簡単に分解したりすることができます。次はボビー・ドレイク、別名アイスマン。能力冷凍。体から寒さと氷の両方を操作生成。体から凍るような冷たい冷却剤のようなガスやオーラを発射し、対象を氷漬けにすることができます。次はレイヴン・ダークホルム、別名ミスティーク。能力変幻自在、ヒーリングファクター。細胞の形成を自由に変え、身長、体重、体格などあらゆる生物の完全な容姿と同じような外見、声、網膜、指紋を模倣することができます。次はモルティマ・トインビー、別名トード。能力ヒキガエル。伸縮性のある舌を鞭のように使うことができたり、特殊な唾液を吐くことが可能。また壁を張ったり高い跳躍力を持っています。
次はエリック・レンシャー、別名マグニート。能力マグネトキネシス、金属操作、荒れる磁気を発生させ操ることができます。また金属も自在に操ることができ、金属片やコインさえあればそれを弾丸のように操り、一度に複数人をまとめて倒すことができます。対象の血液の鉄分すらも抽出し固めて武器にすることができます。次はケリー上院議員。能力伸縮性、水中適応能力。元は人間でしたが、マグニートによりミュータントに変身させられました。体をスライムのように伸ばすことができたり、漂流しても溺れずに適応することができます。2作目最初はカート・ワグナー、別名ナイトクローラー。能力テレポーテーション。行き先が分かっている場合のみテレポートすることが可能。また彼の尻尾は人間を持ち上げるほど強力で、先端で視察できるほど鋭利です。次はアーティー・マディックス。能力邪舌。蛇のような舌を持っていること以外、劇中では彼の能力は明らかになっていません。次はジョーンズ。能力電子機器操作。劇中ではまばたきをすることでテレビをつけたりチャンネルを変えていたこと以外、彼の能力は不明です。次はユリコ、別名レディ・デス・ストライク。能力ヒーリングファクター、伸縮自在な爪。10本の指からとてつもなく長い爪を伸ばし、それを武器として使用。ウルバリン同様、実験によりアダマンチウムと融合しているため爪もアダマンチウム製です。また瞬時に傷を回復できるヒーリングファクターも有しています。次はキティ・プライド、別名シャドウキャット。能力フェイジング。あらゆる物質を通り抜けることが可能。自分だけではなく接触している相手も同等の効果を得られます。次はテレサ・メイブローク・キャシディ、別名サイリーン。能力ソニックスクリーム。音波レベルの悲鳴を上げることができます。次はピーター・ニコライビッチ・ラスプーチン、別名コロッサス。能力鋼鉄化。全身を鋼鉄に変えることができます。この状態になったとしても機動力は下がることはありません。次はジェイソン・ストライカー。能力テレパシー。対象の心の中に幻覚を投影し操ることが可能。これはチャールズ・エグゼビアを上回るレベルです。3作目最初はウォーレン・ワージントン3世、別名エンジェル。能力テクノオーガニックウィング。大きな白い翼を持ち飛行可能。またそれぞれの翼には鋭い爪もあります。次はハンク・マッコイ、別名ビースト。能力獣。野生的な身体能力やスピードを持っており、指先と足先には鋭い爪を持っています。次はジミー、別名リーチ。能力無力化。周囲に見えないフィールドを作り、その範囲内に入ったミュータントの能力を無効化することができますが、この能力を制御することはできません。次はジュリアン・ケラー、別名ヘリオン。能力テレキネシス。念力で物体を動かすことができます。劇中では紙飛行機を浮遊させていました。次はウィリアム・ライリー、別名ファット。能力ステトキネシス。体内の脂肪を伸縮し、体を太らせたり細くしたりすることができます。次はマックスウェル・ジョーダン、別名キッド・オメガ。能力山嵐。全身から山嵐のような振毛を生やすことができます。次はカリスト。能力高速移動。 X 遺伝子感知。超人的なスピードで移動ができ、他のミュータントの存在とその強さを感知することもできます。次はジェームズ・マドロックス、別名マルチプルマン。能力自己複製。上限値は不明ですが、自分の複製を100人以上作り出すことができます。次はケイン・マルコ、別名ジャガーノート。彼は厳密にはミュータントではありませんが、その強靭な肉体とパワーにより次々と敵を蹴散らすことができます。次はダリアン・エリオット、別名スパイク。能力ボーンスパイク。手首からドリル状の骨のスパイクを生成することができます。次はフィリッパ・ソンタグ、別名アークライト。能力衝撃波。対象の方向に向け横に合掌することで衝撃波を放つことができます。次はビクター・ボルコフスキー、別名アノール。能力爬虫類。手足の吸着で壁を張ったりすることが可能。またカモフラージュで自身の肌の色などを変えることができます。次はアッシュ。能力灰。口から火山性の物質を吐き、相手を燃やすことができます。また溶けた岩石を固めたような皮膚を持っています。次はドミニコス・ペトラキス、別名アバランチ。能力セイスモキネシス。手から強力な振動の波を発生させ、地震のような破壊的な効果をもたらします。次はスターフィッシュ。能力再生。体の一部を瞬時に再生することができますが、股間が弱点です。4作目最初はクリス・ブラッドリー、別名ボルト。能力テクノパシー、エレクトロキネシス。あらゆる電子機器をコントロールでき、
配線がつながっていない電球を照らしていたように電気を発生できます。次はデビッド・ノース、別名エージェントゼロ。能力運動エネルギーの吸収、超人的な反射神経とスピード。運動エネルギーを吸収し身体能力をさらに向上させることができます。また射撃の名手であり超人的な反射神経とスピードを持っているため瞬時に敵を射殺することができます。次はフレッド・デュークス、別名ブロブ。能力痛みに対する免疫力、痛みを感じないプラス高い耐性を持つ体のおかげであらゆる物理的損傷に対して不死身です。次はジョン・ライス、別名ケストラル。能力フェイズジャンピング、空間内の任意の地点から別の地点へ自由にテレポートできますが骨を直接掴まれるとこの能力は使えません。次はレミー・ルボー、別名ガンビット。能力キネティックチャージング、物体に蓄積された位置エネルギーを運動エネルギーに変換し物体にそれをチャージしそれを爆発することができます。また爆発する威力はチャージする物体の質量に比例するため物体が大きければ大きいほど爆発の威力は増しますがその分チャージするのに時間を要します。次はケイラ・シルバーホックス。能力触覚マインドコントロール、触れている間対象を操ることができ、触れた時に指示した内容は手を離した後も持続されます。次はジョノソン・エヴァンス・ターモア、別名チェンバー。能力サイオニックエネルギー、サイオニックエネルギーを作り出しそれを胸部からの爆発、特定のターゲットへの攻撃、全方向へ攻撃できます。また対象の精神に苦痛を与えたり殺すこともできます。次はウェポンイレブン。能力超人的な反射神経、エネルギーブラスト、テレポート、アダマンチウム製のブレード。四方八方の銃弾を防ぐほどの超人的な反射神経を持っていたウェイドがとある人物に改造されたことで生まれたのがウェポンイレブンです。ウェポンイレブンはスコットとジョンの遺伝子が組み込まれており、それにより両目からエネルギーブラストを発しテレポートもすることができます。また両手からアダマンチウム製のブレードを出すようにも改造されており、個人的なトラウマミュータントです。5作目最初はアザゼル。能力テレポート。ナイトクローラー同様にテレポートでき、悪魔のような尻尾を使うことで複数人相手でも優位に立ち回ることができます。次はヤノスクエステッド、別名リップタイド。能力エアロキネシス、手を回転させることで強力な風を生み出し操り、それを利用し飛行することも可能です。竜巻を発生させるだけでなく自身も竜巻となることができます。次はエマフロスト。能力ダイヤモンド化、テレパシー、全身もしくは一部をダイヤモンド化することができます。また思考を送受信したりマインドコントロールすることが可能です。次はセバスチャン・ショー。能力エネルギー吸収、あらゆる種類のエネルギーを吸収しそれを放出することが可能。また体内でエネルギーを代謝することで若さを保つことができます。次はショーン・キャシディ、別名バンシー。能力アコースティック・キネシス、声により強力な音波を発することでエコロケーションやソニックスクリームの代わりになります。また地面や海面に向かって叫べば音波を利用して飛行することも可能です。次はエンジェル・サルバドール、別名テンペスト。能力飛行酸性の唾液、タトゥーから昆虫のような羽を発現させ飛行することができ、口から腐食性または爆発性の唾液を発射することも可能です。次はアルマンド・ムニオス、別名ダーウィン。能力環境適応、水中ではエラが生えたり高温では鉄になったりとその場の環境に合わせて自身を素早く都合のいい体にすることができます。次はアレックス・サマーズ、別名ハボック。能力プラズマエネルギー、プラズマエネルギーを体内の細胞に吸収しそれを投射することができ、特殊な装置を装着して以降は狙い通りにビームを発射できるようになりました。6作目最初はドクター・グリーン、別名バイパー。能力ヘビ毒、負傷した皮膚を脱皮させ再生することが可能。あらゆる毒に対して耐性があり、あらゆる毒を操ることができます。次はユキオ。能力は死の予知、人間ミュータント問わずに死を予知することができますが臨死や脳死との区別はつきません。7作目最初はルーカス・ビショップ。能力エネルギー吸収、さまざまなエネルギーを吸収しそれを武器に転送することができます。次はクラリス・ファーガソン、別名ブリンク。能力ポータル作成、紫のテレポーテーションポータルを作り攻撃防御などさまざまな使い方ができます。次はダニエルズ。能力はトゲバランス操作、頭部と顔の側面にトゲがあります。また対象のバランス感覚を混乱させることができます。次はエリック・ギッター、別名インク。能力病気の誘発、全身にタトゥーがあるため各所により能力が変わると思われます。
劇中では右手のタトゥーを対象に向け病気を誘発していました。次はピーター・マキシモフ、別名クイックシルバー、能力超音速移動。人間の頭脳が認識できるスピードよりも速く移動でき、劇中では時速274万8235km という異次元スピードを出しており、重力にすら逆らうこともできます。クイックシルバーの奇跡に関しては別動画でアップしていますので、そちらをぜひ見てみてください。8作目、最初はフランシス・フリーマン、別名エイジャックス。能力驚異的な反射神経、痛みの抑制。常人離れした反射神経を持っている彼はあらゆる痛みも感じることがありません。人体実験によりこの能力に目覚めました。次はエンジェルダスト、能力アドレナリン活性化。アドレナリンを分泌させパワーを大幅に上げることができます。人体実験によりこの能力に目覚めました。次はマロー、能力骨の成長、ヒーリングファクター。骨の成長や形状、人生を制御することができます。次はエリーフィミスター、別名ネガソニックティーンエイジウォーヘッド。能力核爆発、熱化学エネルギー。大小様々な爆発を起こすことができ、それを打撃や跳躍に利用することもできます。また熱化学エネルギーで爆弾や速度上昇、シールドを張ることも可能です。個人的な最推しミュータントです。次はウェイド・ウィンストン・ウィルソン、別名デッドプール。能力驚異的な反射神経、ヒーリングファクター。常人離れした反射神経や戦闘スキルに加えて、小さい傷であれば数秒で再生、切断されたりしても幼児のような手足からスタートしますが、後に完全に再生することができます。人体実験によりこの能力に目覚めました。デッドプールに関するまとめ動画は後日アップ予定です。9作目、最初はジュビレーション・リー、別名ジュビリー。能力エネルギーチャージ、ライトブラスト。電気アークとカラフルな花火のエネルギーを投影することができます。次はカリバン、能力 X 遺伝子の識別、超人的嗅覚、長寿。ミュータントを識別でき、匂いで対象の体内の病気などを嗅ぎ分けることができます。次はベッツィ・エリザベス・ブラトック、別名サイロック。能力サイオニックエネルギー、テレパシー。サイオニックエネルギーを作り出し操ることができます。またそれを剣や鞭として使用することが可能、他人の心を操ることもできます。次はエンサバヌール、別名アポカリプス。能力フォースフィールド生成、ポータル生成、知識吸収、物質操作、パワー付与、強化、テレキネシス、精神操作、ヒーリングファクター、不老不死、能力吸収。数千年前に誕生した最初のミュータントである彼はとてつもなく多様な能力を持っています。現代に蘇った彼は膨大な情報をメディアから吸収し、それを理解することができます。また物質を分子レベルで変換することができたり、対象の能力を強化したり、別の能力を付与することもできます。とりあえずチートです。ジーンと同じくクラス5に分類されます。10作目、最初はローラ。能力はヒーリングファクター、アダマンチウム製鍵爪。とある研究施設で人工的に作られたミュータントである彼女は、ウルバリン同様の再生能力とアダマンチウム製の鍵爪を両手からそれぞれ2本ずつ自由に出すことができます。また手からではなく両足からも1本ずつ出すことも可能です。次はジョーイ、能力テレキネシス。手をかざすことで対象を操作することができます。次はトーマス、能力パイロキネシス。手をかざすことで炎を発生することができます。次は X24、 能力ヒーリングファクター、アダマンチウム製鍵爪。ウルバリンのクローンである彼はウルバリン同様に驚異的な再生能力と両手から3本ずつアダマンチウム製の鍵爪を出すことができます。次はボビー、能力電気。指から電気を発生させることができます。次はデリラ、能力アイスブレス。息を吐くことで冷気を発し、対象を冷やしたり凍らせたりすることができます。次はエリカ、能力植物操作。草木やつるを操り対象を固定させたりできます。次はギデオン、能力爬虫類。爬虫類のような目、肌、歯、爪を持っています。次はジャマイカ、能力クロロキネシス。草木などの植物を操ることができます。次はヨナ、能力身体操作。自分の動きを真似させることで他人の身体的な動きをコントロールすることができます。次はジュリー、能力テレキネシス。上位同様手をかざすことで対象を操作することができます。次はミラ、能力麻痺誘発。対象を弱らせ一時的に麻痺させることができます。次はリクター、能力ジオキネシス。あらゆる種類の岩石や土を自在に操ることができます。
11作目最初はラッセル・コリンズ、別名ファイアーフィスト、能力パイロキネシス。自身の手から炎を出したり強力な火炎放射を出すことができ、高温に対しても耐性があります。次はケーブル、能力テレキネシス。体の左側を改造されサイボーグのような見た目である彼は、圧倒的な戦闘スキルに加えテレキネシス能力を有しています。次はジェシー・アーロンソン、別名ベドラム、能力生体電気操作。生体電気を操り、体から電磁パルスを発することができます。また対象の脳内の電気を操り、不安や混乱、苦痛を与えることもできます。次はバニッシャー、能力透明化。その名の通り全身を透明にすることができます。次はアクセル・クルーニー、別名ツワイストガイスト、能力酸。腐敗した酸性の胆汁を吐き対象を溶かすことができます。次はニーナ・サーマン、別名ドミノ、能力運がいい。自身の周りで通常では起こりがたい事象を無意識に起こさせ、自身には幸運を、相手には不運をもたらすことができます。次はユキオ、能力電気操作。電気を発生させそれを武器に伝導させることができます。12作目最初はアリキ、能力毛髪操作。神束を操り対象を攻撃することができます。次はダズラー、能力光操作、吸音。光を発生させ操ったり、様々な音を吸収しそれを増幅させることができます。次はベンハミル、別名マッチ、能力パイロキネシス。空気中の分子を操作し炎を発生させることができます。また高温に対する耐性もあります。次はセレーネガリオ、能力テレパシー。対象の心を読みテレパシーでコミュニケーションを取ることができます。13作目最初はサミュエル・ガスリー、別名キャノンボール、能力熱化学エネルギー。体からエネルギーを発生させそれを利用することで高速飛行やシールド形成、打撃や投擲に生かすことができます。次はイリアナ・ラスプーチン、別名マジック、能力テレポート、魔術テレキネシス。彼女が作り出した特殊な世界から力を引き出し、その際彼女の瞳の色は青になります。右腕を特殊なアーマーが覆い、ソウルソードと呼ばれる特殊な剣を手元に召喚することができます。次はロベルト・ダコスタ、別名サンスポット、能力太陽エネルギー。太陽エネルギーを体内に蓄積させそれをまとったり放出することができます。次はレイン・シンクレア、別名ウルフズ・ベイン。月の満ち欠けなどに左右されず自由に狼に変身でき、常人以上の視覚、嗅覚、聴覚を発揮します。次はセシリア・レイエス、能力フォースフィールド。大小様々なシールドを形成し封じ込めは窒息死させることができます。次はダニエル・ムーンスター、別名ミラージュ、能力共感性幻覚創造。対象が思う最大の恐怖や暗い秘密をリアルな幻覚で形成することができ、肉体的にも精神的にもダメージを負わせることができます。はい、いかがでしたでしょうか。ぜひ皆さんの推しミュータントもコメントで教えてください。チャンネル登録、コメント、高評価、ツイッターの方もフォローお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。